はカーナンバー36チームグローバル綾部和正、セカンドグリッドはカーナンバー81チームグローバル杉山健吾、3番グリッド55番メカニコヒーローズ岡本淳二、4番グリッド85番山本一平、5番グリッド14番新藤翔太、6番グリッド89番木戸太陽、7番グリッド26番林博之、8番グリッド海里山陽一、9番グリッド現ナンバー1番トリプル K& モモックス加藤正成、10番グリッド23番今井正義、11番グリッド21番長田和美、12番グリッド13番長谷学、13番グリッド64番成田春光、14番グリッド35番和合俊春、15番グリッド60番柳永明、16番グリッド27番上田武彦、そして17番グリッドは18番伊藤和夫、18番グリッド22番下地達也、19番グリッド北海道から丸山正幸、20番グリッド34番中尾正和、21番グリッド25番韓国から MID コンペティションムーン、22番グリッド8番上岡正夫、そして23番グリッド19番三田村信弘、24番グリッド46番白間秀樹、以上24台です。周回数はマスターズクラス、この予選第2ヒート10周の戦いです。ゆっくりと立ち上がってきます。さあスタートは切られました。先頭綾部よりも杉山が上回った。ロケットスタートを決めていきます。おっと1台2台ストップをしてしまった。2コーナー綾部がトップをしてしまったかと思われます。そして2コーナーでも3台4台多重クラッシュ、これは大変です。怪我をしてしまったという大きな怪我をしてしまったような感じのある選手はいないんですけれども、ホールからスタートをしていきました綾部がコントロールを失ってしまったかなという印象を受けます。さあ底壺から立ち上がってまいります。先頭は杉山、2番手が山本、3番手に岡本淳二、4番手に14番の新藤翔太。さあ11コーナーから12コーナー立ち上がりでも岡本淳二が前を捉えようとしています。2番手が入れ替わってくる。杉山を逃がす前に2番手に上がっていきます岡本淳二。さあ11コーナーのところでもイーローフラッグが一つされています。現在ここは北竹川2コーナーです。先頭は杉山、2番手に岡本、3番手山本、4番手に新藤翔太、5番手にオレンジ色のこのスーツは木戸太陽です。長田和美、その後ろ5コーナー今加藤が来ていますね。5コーナーでなんとかグリップを高めようとしています加藤正則。その後ろの方がペースが良さそうなんですが長谷学、ここまでが第一集団と言ってもいいかもしれません。長谷学までが第一集団、8番手です。その後ろが横並び状態でバックストレート、ファンナンバー26番の林と和合のまとめになっておりまして、前に出ていたのが林博之、その後ろに和合俊春です。さらに後ろ、和合の後ろには4台が連なっている状況で、成田、下地、上岡、伊藤と続いています。オープニングラップでのロックをしてしまったのがやはり綾部であり、今井、丸谷、そしてドロップしてしまった中には上田滝一子、中尾も立たず、あとは海里山もそうです、柳永もそうでした。さあ その間にトップが入れ替わり、先頭は岡本淳二が立っていきます。この周回イエロー区間を越えた後に岡本淳二が前の杉山を捉えていきました。それによりまして現在先頭は岡本淳二に変わっています。マスターズクラス予選の第1ヒートでも岡本淳二がトップでチェッカーを受けていきました。この予選の第2ヒートでも岡本ということになると決勝はポールということになるわけなんですが、さあ岡本淳二再び今日のこのコンディションを味方につけて、再びこの水波で優勝というところまでだんだん着実に階段を上り詰めています。そして今5コーナーでインサイド、加藤正則がようやく前の長田を捉えました。加藤正
乗りは先ほどの予選のドライコンディションだった時にもちょっとアクシデントに見舞われてしまいまして順位の方を落としていますが、ウェットになってマシンの方もなんかいつものより伸び伸び乗っているという感じはなさそうなんですよね。なんか苦しんでいる感じが伝わってきます。さてここでオレンジボールブラックがカーナンバー21長田和美に返しまして出されています。長田和美に対しましてオレンジボールブラックが出されています。加藤正則が捉えていきました。こちらの選手に対しましてオレンジボールブラックが出されています。先頭を行きます岡本純次は後ろを1秒5引き離しています。岡本、そして2番手が杉山。どうやらこの21番の長田和美のオレンジボールブラックなんですがヘルメットの顎紐が外れているということによりましてオレンジボールが出されているようです。さあ先頭は岡本、1秒5のその差、杉山健吾が追っているんですがペースの方自己ベストになってきても岡本純次のベストが54秒8、杉山健吾のベストが55秒3ってこんな5秒も違うんです。うわー、さらに岡本純次はさらにベストを叩き出してきた。あ、でもそれを上回るファステストを出している選手がいる。それを上回るファステストは加藤正則です。現在6番手につけています。加藤正則、ようやくスイッチが入ってきた。加藤正則の前がバトルをし始めた。進藤翔太飛び込んだ5コーナーインサイドクロスラインを取ってくる。進藤翔太対山本一平、さあタコツボに入ってきます。進藤が前、山本が後ろ、その後ろアウトに振って立ち上がり勝負。そのインサイド飛び込んできた。空いた瞬間入っていきました加藤正則、でも入りきれなかった。逆にペースがいいのは木戸太陽。さあ木戸太陽バックストレート8入っていった。前の山本一平を捉えていきまして木戸太陽が一つポジションをもう一つポジション上げていきました。うわすごい。先頭は岡本純次、2番手杉山独走、3番手が進藤翔太、木戸太陽は4番手に上がってまいりました。残り周回は4周、残りは4周です。面白くなってきているのは2番手以降のこの5台の集団、グローバル勢がこの中に2台います。そして5コーナーインサイド飛び込んだ加藤、しっかりと止められるか。山本一平はクロスラインを取れた。タコツボインガンは山本です、山本優勢。そしたら加藤はスイッチをして立ち上がり勝負にかけてくるんだけれども絶妙にここ入りきれない、入りきれません。そしてバックストレートエンド、杉山を先頭に加藤はここで入っていった。ガッツで入っていった、入っていったけれども12コーナーも来た。11でいって12でも来ました。加藤さすがです。そしてようやく前の山本一平を捉えまして加藤正則、残り周回3周へと入ってまいりました。先頭を行きます岡本純次は後ろを2秒8引き離しています。もうペースが全然違います。タイムが54秒863、セットなどをぴったりと決めてくれていることでしょう。そして5コーナーちょっと行き過ぎた、攻めすぎた加藤正則、でも斜めに戻ってきます、入り込みます。そして今度はタコツボでの勝負、加藤はアウトに振ってくるが後ろから山本一平も来そうなところからここは難しいバトルが始まってきています。先頭の岡本は独走、2番手争いは杉山健吾と木戸太陽のバトルです。4番手争いが加藤正則と進藤翔太の戦いになっており、現在は加藤が前、その後ろに進藤翔太、さらに後ろに山本一平となっています。残り周回は2周、残り2周です。2番手争い杉山守った2コーナー、後ろから木戸太陽、久しぶり参戦の木戸太陽が強さを見せている。うわ、守った杉山に対して抜き切ってから4コーナー、木戸太陽が2番手に上がります。5コーナー杉山は小さく立ち上がっていきたい、しかし木戸太陽のペースもいい、木戸太陽のペースがいい中でここは変わらない。うわ来た杉山、勝負してきました。小さく立ち上がってここもコントロールをすることができるのは杉山なんですが、立ち上がりはやっぱり木戸太陽でした。先頭岡本純次戻ってくるとファイナルラップです。2番手争いは少し距離ができました。2番手には木戸、3番手に杉山、4番手に加藤、5番手進藤、
6番手の山本がちょっと接近しているといえば接近、7番手につけています。ゼッケンナンバー13番の長谷学、ここもここまでが第一集団となっていまして、残り周回1周へと入っていきます。先頭の岡本純次が5コーナーをクリア、うわ5コーナー手前インサイド入ってきた加藤正則、杉山との対決になっている。杉山健吾はクロスで戻した、あの距離で入ってきました。杉山イン側から守って、今度は加藤はアウトに振ってクロスラインを狙っていきますけれども、山本は入りきれなかった。入っていった、すごい並びかけて抜き切ってからいった、バックストレート、さすがの加藤正則。杉山健吾は一つドロップをしてしまった。先頭は岡本純次、2番手の木戸太陽も独走です。3番手争いはこのファイナルラップで加藤が一つポジションを上げました。今トップチェッカーは岡本純次、2番手木戸、3番手は加藤、杉山、新藤、山本、中谷と第一集団、下地克也8番手、9番手和合、10番手上岡正夫、林博之、綾部和正、12番手まで戻しました。13番手に伊藤和夫、14番手成田春光、15番手に今井正義、16番手丸山正之、ムーン、城間、上田と今チェッカー、三田村、中尾と来ています。10周の予選第2ヒートマスターズクラス、こちらもトップでチェッカーを受けていきましたのはメカニコヒーローズ岡本純次でした。